キットゥーンズをチャンネル登録して楽しい冒険を始めよう。いたずら合戦、昨日川でこれを見つけたの。それ前にもあったわ。みんなもっと気をつけるべきよ。そうね、プラスチックを川に捨てちゃダメよね。川の水が汚れたりしたら大変だもの。ベイビーボトルダニのみんなに教えなきゃ。じゃあ水に色をつけるのは大騒ぎになるんじゃない？平気よ、すぐに消える。そしてみんなの様子を山の上から観察するな。いいわ、ちょっとだけよ。面白くなりそう。3回カット。ちょっとどいて。私の勝ちね。次は私、この装置を発明したの。空飛ぶ石よ。紫なの？家から出る青も紫よ。みんな、おしゃべりの泉を見に行こう。ハッシュタグ紫、ハッシュタグ水。アイスクリームみたいに甘いの？何か大変なことが起きてる。ファンタジーたちに相談しましょう。ハートの翼、ファンタジーの世界へ連れてって。左足出して、ちょうだい、ファンタジーポータル。みんなどこに行ったの？私にも見せて。ナーラがいるよ。かわいそう。見てよ、キャンディーのあの顔、ひどすぎ。色水のいたずら最高だわ。うん、水に色をつけたのはファンタジーたちよ。私たちを見てた、山の上から。そして笑ってた。やり返そう。私たちも同じことをやるの。ケーキを作ったの。家に食べに来て。ケーキ食べたい。ねえ、全部食べないでよ。食べないんだから。どこ行くの？コニーの家、ケーキを食べに。3人を観察しよう。最後に笑うのは誰かしら。早速罠に引っかかった。見てて、ティナはこう言うわよ。どう？オレンジは大好き。私の目の色にぴったり。次の罠にも引っかかった。見てよ、私キイチゴみたいで素敵でしょ。まずい、こっちを見てる。待って、逃がさないわよ。色水で汚れたじゃない。先にやったのはそっちでしょ。ただのいたずらよ。汚れは落ちるわ。みんなに教えたかっただけなの。この前川にプラスチックボトルが落ちてたから気をつけてほしくて。水はとっても大事なのよ。だから大切にしないと。そのことをみんなにも分かってほしいの。でもこんないたずら最低。それにそんなボトル知らないわ。でも誰かが捨てた。もうしつこいわね。私たちは捨ててない。そんなはず。それ私のよ。見つけてくれてありがとうね。この前風で飛んでいっちゃったの。ところで今日は何のお祝い？何をお祝いしてるか。ああ色水の日よ。あ、最高。ごめんね、大
確かに私たちちょっとやりすぎたわ。でもこのいたずらは冴えてた。ファンタジーマジックティアーズ。うわー、とっても綺麗。素敵。何があったのか誰か教えてくれる？私にもやらせて。そうじゃない、早くジャンプしなきゃ。ちょっとドリーミー、このタブレットは私のなのよ。ああそうだね、もういい。でもハートの翼を手に入れる方法は教えないからね。ねえレナ、ドリーミーはどうしたの？知らない、ファンタジーマウンテンに行くみたい。探しに行こう。そうね、行きましょう。左足出して、右足出して、開いてちょうだい。ファンタジーポータル。飛行機より高く高く飛んで、階段をぐんぐん登って、ハートの翼を手に入れる。ダメ、ハンドルを切って。そう、そっちの方。待って、コアリーは車を止める前に寝ちゃうかも。ほら、どうしたの？見て、これすごい。レナは自分が主役のゲームを作ったみたい。違う、私が本物、私がレナ。信じられない、声まで聞こえる。どういうこと？わからない、ここから出られないし動けないの。どうやって遊ぶの？ねえ、下のボタンを使うの。ああ。私動いてる。いや、あなたが動かしてる。嘘、本当にレナ？私を動かして、お願い、なんとかして。私に任せて。ジャンプボタン押して。難しいわね、これがジャンプボタン。違う、ジャンプ。あれを見て、ハートの翼よ。ゲットしたら出られるかも。オッケー、わかったわ。気をつけて、ライフがあと2つしかないわ。もうまったく。やめて、僕たち。ゲームだから疲れないわよ。ああ、ジャンプさせて。疲れたんでしょ？ジャンプさせて。私にやらせて。ダメ、順番子よ。私にやらせてってば。ライフがあと1つになっちゃった。やっていいよ。いや、あなたがやって。私を救えるのはドリーミーだけ。ドリーミーは？ここよ。どうしたの？誰か呼んだ？ドリーミー、助けて。私よりこのゲームが上手でしょ？ええ、そうよね。ファンタジーマウンテンから全部見てたわ。でもタブレットは自分のものだし、ゲームはさせないって言ってたのは誰だったっけ？悪かったわ、ごめんなさい。私が間違ってた。お願い、助けて。はい、わかった、達人に任せて。おお、やった、すごい。頑張れドリーミー、すごいわ。頑張れレナ。頑張れドリーミー、頑張れドリーミー、いけあ、どうしたの？タブレットが壊れて動かなくなった。私たちのせいね。どうやってゲームの中に入ったの？気づかないうちにポータルの中に入っちゃったの。なんて言ってたんだっけ？確か飛行機より高く高く飛んで、高く飛んで階段をぐんぐん登って、ぐんぐん登って、それから、そう、それよ、ハートの翼を手に入れる。ハートの翼を手に入れる。やった。嘘、助けて、出られない。すごくいいアイデア。
れなかった。マジックピアーズ、やった。あなたはゲームの達人よ。当然よ、レナに教わったもん。見て、ゲーム。するのにパワーは必要ない。ワンディもスーパーヒーローになれるよ。しっかり捕まってキャンディ。私もヒーローになれる。待て悪者、この谷の平和はバッドベイビーが守ってみせる。ウィーニー、真面目にやってよ。今助けるからね。じゃあバッドベイビー失格。スーパーヒーローはみんなを守るの。ウィニーは私の相棒よ。つまりあなたはスーパーウィニー。私たちはこの谷のスーパーヒーロー。やっつけてほしい悪者はいる？特にないわ。本当？悪者に意地悪されなかった？悪い宇宙人とか。本当よ、今日は虫さんも見てない。じゃあね、お風呂に入れなきゃ。がっかりしないで、これくらいでスーパーヒーローは諦めないの。ヒーローに助けてほしいことはない？ないわ、ごめんね。スーパーヒーロー、ここに参上。じゃね。ご近所のヒーローとセルフィーは？つまんないの。助けて、お願い。助けに来たよ。この子は相棒。ありがとう。パズルを作るの手伝って。何かあったらまた呼んでね。これじゃスーパーヒーローになれないよ。何にも事件が起きないんだもん。そうだ、自分で事件を起こせばいいんだ。見張ってて。パワーですぐに見つけてあげる。感じるわ、こっちの方から。見つけた。ありがとうバッドベイビー、私のヒーロー。開かない。バッドベイビーのパワーを使えば簡単に開けられる。1、開けるわよ。2、よーいしょっと。ありがとうバッドベイビー。バッドベイビーがドアを開けてくれたんだって。それにキャンディーのおしゃぶりを見つけて。あ、スケートボードが。バッドベイビーに任せて。ありがとうバッドベイビー。こんなに事件が続くのはなんでだろう。じっとしてて。バネの靴でジャンプしてあなたを助けてあげる。ご褒美はクッキー。ちょっと、そこまでよ。自分で事件を起こしてたのね。私が？違うわよ、助けようとしてたのでしょ、レイディ。レイディ、私はバッドベイビーじゃない。レイディは私のせいで飛んでちゃった。やった。バッドウィング。レイディ行こう。危なかったね。人騒がせね。ねえ、どう
してこんなに危ないことしたの？私もスーパーヒーローになりたかったの。ワンディは本物のヒーローよ。ネイディを助けてくれたみんなスーパーヒーローね。マジック